どうも、空想造形職人ヒロでございます。本日もヒロの間ご覧いただきまして誠にありがとうございます。はい、ね、今回のヒロの間、最近ね、ちょっと甲府星人、こういった造形メインでね、こういったオリジナルの甲府星人のデザインから造形まで、こういうちょっと造形職人らしい動画が続いてたんですけれども、ちょっとまた毛色を変わりまして、このチャンネルは自分の好きなものばっかり、多種多様にやるのが、好き勝手にやるのがこのチャンネルですので、今回何を語るかと言いますとですね、もうここにある、これなんですよ。これなんだかわかりますかこれ。もう若い方はもう知らないと思います。江戸を切る2とあるんですけど、要はこれ時代劇の DVD なんですよ。これ実はね、これ私ね、この江戸を切るって大好きで、子供の頃、80年代から90年代前半、私小学生だったんですけれども、学校終わって帰ってくると、4時過ぎぐらいですよね。帰ってくると、一緒に住んでいたおじいちゃんおばあちゃんが、再放送のね、ドラマを見てた。で、それがね、時代劇で、これ江戸を切る。これがね、よく再放送で夕方やってたんですよ。なもんで、私も帰ってくると、なんとなくそれを見てたんですけど、なんかね、することなくて、暇の時、江戸を切るとか見てるとね、めちゃくちゃね、これ面白いんですよ。水戸黄門とか大岡越前とか、もちろん再放送やってたんですけど、もうダントツ、この江戸を切るがめちゃくちゃ面白くて。ちなみにこの江戸を切る主演はね、西郷輝彦さん。でね、ヒロインにね、松坂慶子さんっていうコンビでやってたんですけど、このね、江戸を切る、その子供の頃はすごく大好きだった、これ江戸を切る、たまたまリサイクルショップで1枚だけ、これ DVD ボックスで発売されてるんですよ。これね、江戸を切るってめちゃくちゃシリーズ長くて、約21年間作られてたんですよ。すごくないですか ?21 年間の間に、第1部から第8部まで、ずらーっとものすごい量の作品がね、作られてたんですよ、ドラマで。で、その中の、この江戸を切る2、この DVD、第1巻、第1巻のね、1話から第4話までが入った、4話分入った、この江戸を切る2、第1巻、これでたまたま見つけて、あ、懐かしいなと思って買ったんですよ。で、見たらね、やっぱり面白かった。面白かった。でね、これね、先ほど言いましたけど、21年間作られてるということで、出演者だとか話の内容、話数はね、とんでもない数にわたるので、これを全部語るのは非常に大変ですし、私も、はっきり言って小学生見てた、再放送。で、しかもね、再放送ね、第何部かもね、よくわかってないんですよ。で、そこら辺もね、さっき調べて、大体ここら辺のやつを私、再放送で見てたのかなと思って。だから、この、江戸切る2のこの第1巻、第1話から第4話っていうのは初めて見たんですよ。私が再放送で見てた頃の登場人物と若干違った俳優さんも出てたりして。でね、まあ面白い。で、まあね、結局ね、何が面白いのか。これ私、この造形職人ヒロの目線で見た、この、ね、江戸を切るの面白さ。これ内容もともかくなんですけど、やっぱりね、音楽なんですよ。音楽がね、だいぶ前のね、私のこのヒロの場でも、明智小五郎、天地茂さんが、主演でやった、美女シリーズ、土曜ワイド劇場の天地茂さんでしたね。土曜ワイド劇場の、明智小五郎ね、これね。これのね、どれだけ面白いか。で、その中で、やっぱりテーマソングが良かったと、テーマ曲がめちゃくちゃ良かったって話したんですけど、ご多忙にもですね、このね、江戸を切るもね、テーマ曲、テーマソング、めちゃくちゃそれがね、バチンとハマってるんですよ。で、これはね、もう私の主観なんで、何を言ってるんだって言うかもしれないですけど、この主演を、ね、主役の西郷輝彦さんが歌った願いというね、オープニングで使われてる、オープニングエンディングで使われてた願いという曲、歌があるんですよ。これがまたね、いいんですよ。これがこの作品をね、ビシッとね、締めていくこのかっこよさ、あるんですよ。もう最近のドラマではないですね。オープニング尺を取って、ドーンと、テーマ曲だテーマソングが流れて、スタッフとかね、演者のスタッフのロールがバーっと、ゆっくりこう、名前が出てきて、曲が流れて、あのスタイル私大好きなんですよね。渡る世間みたいな感じで。まあ、ちょっとね、これでどっと話が長くなるんで、そこらへん、この、江戸を切る2、造形職人ヒロの、ちょっと変わった視点で、面白さを伝えたいなと。そんな風に思っております。それでは早速、江戸を切る、行ってみましょう。求めてきた泡
い、ということでですね、いやー、尺長かったですね、オープニング。やっぱりね、先ほども言いましたけど、やっぱ江戸を切る、何がいいかって、やっぱこのね、昭和のドラマで一番いいのは、このテーマ曲、テーマソングがしっかりあるオープニングっていうのが、やっぱりね、一つ魅力なんですよ。っていうことで、もう本当にね、私歌っちゃいましたね。願いを。今日も、あ、いいですね。いやー、何を、もう本当ね、いやーもうだからね、歌いたくなっちゃうんですよ。あまりにもね、曲、歌が良すぎちゃって。ついつい歌いたくなっちゃう。でも小学生の時から見せたからね、もうね、歌詞もなんとなく覚えちゃってるんですよね。で、調子乗って歌って、あんなオープニングを、まあ、てっちゃいけてしまったんですけれども、まあ、そのぐらい好きだよと。そのぐらいこれ子供の時にね、再放送見て面白かったってことなんですけれども、はい。まずね、まあ、大体このチャンネル見てる方は私よりもね、12時も上の方の方がね、層が多いんですよ。私のチャンネル。なので、もう私がね、これ語らなくても、江戸を切る、この西郷輝彦さんのこれ、ね、松坂慶子さんがダブル主演みたいな感じですよ。ヒーローみたいな。この、江戸を切る、もうね、もう皆さんもうご存知のことなんで、もう細かいこと説明しなくても、大体皆さん分かってると思うんですけど、まあね、改めてどんなこのドラマだったか、どんな枠でやってたのかっていうのをね、ちょっと、私も調べましたよ。うん。リアル世代じゃないんで、ね、私は。再放送で小学生の時ちょこっとこう知ってハマったぐらいとか大好きだったんで。これTBS 系列でやってた、ナショナル劇場という枠があったんですね。月曜の、8時から1時間。月曜20時から20時54分までの枠で、ナショナル劇場という枠があったんですね。で、ここで、1973年の9月24日から1994年ですよ。1973年から1994年の7月25日までやってたシリーズなんですよ。まあ、間ね、飛んだり、毎年作られた、間飛んだりはするんですけど、まあ、約この21年間の間に作られた第1部から第8部まで、長い間作られた大人気時代劇ドラマなんですね。で、やっぱりね、長い1部から8部まであるんで、主演もね、すべてこの西郷輝彦さんが出てたわけじゃなかったんですよ。私、江戸を切るってもう西郷輝彦さんしか出てないと思ったんですけど、調べてみると、第1部、この第1部っていうのがですね、主演が、竹脇無我さん。これはね、もう本当世代上の方はもうご存知の有名な大俳優なんですけれども、竹脇無我さんがやっていまして、この第2部から、第6部までが松坂慶子さんと西郷輝彦さんのコンビで、遠山の金さんをメインにした物語になってるんです。なので、第1部の竹脇無我さんがやってた、時間軸というか内容と、この第2部から始まる遠山の金さんをメインにした話と、また別物の話らしいんですね。なので、この私が見てた、再放送で見たのは、この第2部から第6部の間のものになります。遠山金四郎役が西郷輝彦さん。で、ヒロイン役が松坂慶子さんになってくるんですね。いやー。で、ちなみにこの松坂慶子さんは、お姫様なんですよ。水戸家のお姫様、雪姫さんなんですけど、これが訳あって、下町のお魚屋さんの中で働いて、一般市民のね、お雪という名前で、まあ、庶民の暮らしの中に紛れ込んでると。これ、隠密でね、秘密の、父親が、水戸の藩主だったかな。水戸藩主のね、徳川斉昭。これね、森重久弥さんがやってるんですけど、この森重久弥さん演じる徳川斉昭の娘さんが、この雪、雪姫さんですね。で、それが、町のね、魚屋さん。おせいっていう女性が営む魚屋さんのね、魚政ってなんですけど、このおせいさんはね、やってたのは、春川雅美さんっていう、これはもう昭和のドラマで言ったらもう皆さんご存知の春川雅美さんがおかみさんで、で、やってるこの魚屋さんに、松坂慶子さん、おゆきさんがいて、で、そこに一緒に、働く風来坊みたいな金四郎、西郷輝彦、さん演じる金四郎が働くんですけれども、この金四郎さんは、先ほど言ったお雪の父親、水戸藩主の徳川、成明だっけな、そうですね、徳川成明から、徳川成明の後押しを受けて、北町奉行にね、就任させるんですね、この徳川
成明の後押しで、この金さんがで、金さん遊び人の金さんなんで一緒にこの魚間さんの中でね、これ働くんですけれども、なので、徳川成明の娘の雪姫さんと、金城父親である、お雪の父親である徳川成明、森重久彌さん演じる成明あの娘のお雪さんと職場が一緒だという、ちょっとねもう説明がねもうね、あの大変なんですよ、あの時代背景のいろんな藩主だとかいろんなね出てる武将の人のね、あのこの兼ね合いだとかあるんで、まあまあそういった形で、まあそのにぎやかなお魚屋さんで働く金四郎さん、最後テレビの演じる金四郎、そして、まあ、ね、隠密で、秘密裏にですね、庶民の中にこう、ま、紛れている、このお雪さん。で、お雪さんは夜になると、紫色の頭巾で顔を隠してですね、紫頭巾として、この悪い奴をやっつけるみたいな、まあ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 、あの、感じでいたりするんですけど、で、この魚屋さん、魚間さんの中に一緒に働いてる、風車の屋敷にちょっと通じる、立ち位置の、あの金さんの助っ人役としてね、あの松山英太郎さんというのがいるんですね。松山英太郎さんが演じるあの次郎吉っていうのがいるんですよ。でこの次郎吉は実はねネズミ小僧、夜はねネズミ小僧をやってるんですよ。そのネズミ小僧を扮するこの、次郎吉もこの魚屋さん魚間さんで働いてます。で魚屋の小頭、兄貴分の高橋英太郎さんがやってるんです。高橋栄太郎さんといえばもう水戸黄門でうっかり八兵衛として有名なんですけれども、この魚屋さんには高橋栄太郎さんだとか松山高橋源太郎さんで松山栄太郎さん扮する、まあ、あの次郎吉とか、まあ、もうそういったね昭和の、まあ、あのもうそうそうたるもう時代劇には欠かせないメンツが出てるんですよ。でしかもこれあの脚本がですね浜村翔子、原作です。原作がね、浜村翔子さんなんですよ。浜村翔子さんといえば、もう昭和の石田哲夫ドラマ、パパと呼ばないですとか、あともう時代劇といえば、もう TBS の枠、同じ枠で、大岡越前とか水戸黄門、これの原作を務めたのが浜村翔子さんなんで、そういったドラマに出てる出演者の方々も、やっぱりこの、江戸を切るにもね、ちょこちょこ顔出してるんですよ。例えば大阪志郎さんだとか、あとね、で、先ほど言った松山栄太郎さんね。大阪志郎さんも松山栄太郎さんも、パパと呼ばないのに出てますから。まあ、そういった形で、羽村翔子原作ドラマには欠かせない人たちが、ずらりと出てるというところなんですね。で、まあ、冒頭でね、私、この江戸を切る子供の頃再放送を見てたって言うんですけど、私が見てた頃は、この、江戸を切る2第1巻の中に出てる登場人物と若干ね違うんですよ。私が見てた時はね、南町奉行だったかな。奉行所の方の、中に関口博さん演じる、あれなんだろうな、南町奉行の人がいたりとか、あと、岡っ引きで、谷寛一さんっていうあの昭和のコメディアンの方、このね、谷寛一さんと関口博さんと松山栄太郎さん、これと、まあ、あの松坂慶子さん、で春川真澄さんだとか、で もちろん富山の金さんは、最後照子さんですね。で この頃の再放送のやつを私子供の時見てたんですよ。で調べていくとおそらく、私が見てた再放送で見てたのは第だから、第3部から第6部の間の何かしらを私、小学生の時、再放送で見てたのかなと思いますね。で、オープニングが、願い。オープニング願いだったんですよ。で、第2部はエンディングだけ願いなんですよね。で、第3部以降が、この、願い、テーマソングはオープニングになるので、第2部以降、第3部以降か。第3部から第6部までがオープニングで願いになるんで、まあね、そのあたりのものが再放送でいっぱい流れてたんですよね。もうね、これね、ちょっともうね、語るのがね、ほんとちょっと大変なんですよ。情報量が多すぎちゃって、で、私もその再放送でチラッと見ただけで、子供の時に。で、あとこの DVD しか持ってないんで、ごめんなさい、もう本当にね、江戸を切る好きな方からしたら、もうあまりにもたどたどしくて、ちょっと内容が乱雑で申し訳ないんですけど、まあね、とにかくね、面白かったんですよ。面白かったです。
で、先ほど言ったこの願い、もうこのね、曲がね、でれれれん、でれれれれれれれん、でれん。これがね、もうかっこいいんですよ、この願い、この曲。これこの主題歌のね、曲を作った作詞が、山下さんね。で、作曲が泉拓さんです。で、泉拓さんはこの、江戸を切るの BGM を担当してるんですけど、この泉拓と山下コンビで作るこの願い、そして、歌うのが主人公の西郷輝彦さん。これがかっこよくてね。多分ね、願いは、第2部はエンディング願いの歌なんですけど、オープニングは、インストだったかな、歌なしで流れてるんですよ。で、エンディングで何か事件解決して、こう、川の裾野を歩いていく、ね、金さんと松坂慶子さんとかね、ネズミ小僧の次郎吉とかがこう歩きながら、パーンと弾いてって、夕日バックで。で、今日も事件一件落ちたな、でもな、次郎吉、いいかいとか言ってね、〇〇はいいけど、次こんなことやったら許しちゃいかねえからな、みたいなことを、最後、テレビさんがかっこよく、こう言う、語ってるわけですよ。ネズミ小僧である一郎騎士にね。で、へい、へい、わかりました、へい、とか言いながら。で、この夕日のね、で、この水面がキラキラ光る、川のね、川っぺりを歩きながら、三人が、金四郎と、一郎騎士と、おゆきさんがね、こう三人歩いて、で、遠目から、望遠でこう、撮ってるわけですよね。演出としては。でね、夕日照らされた、川がキラキラしたところで、ね、こう、三人歩きながら、わかってるよ、金四郎がね、わかってるよ、もう、江戸の夜にネズミは出ねって言ってんだろ、野暮な呼び方するね、ここじゃお前たちの友達の金四郎だ。だがな、次郎吉、こいつは男の約束だ。もしまた、ネズミがうろちょろするようなことがあったら、この金四郎が許しても、お奉行の富山が許さねえからな。じゃあ、おゆきさん、そろそろ行くか。あんまり油売ってると、おまさにまた角生やしちゃいけねえからな。なんでこんなこと言うわけですよ。そうすると、ね、ナレーションで。金四郎の粋な裁きにネズミが惚れた。男心に男が惚れる。おゆきの胸にもじんときた。江戸の町にネズミの噂はやがて聞くこともないだろう。でれれれん、でれれれん。こんな感じで、ナレーションもバチーンとこう入っていくわけですよ。エンディングの方でね。こういうもうあるあるの江戸時代、江戸時代じゃねえや。時代劇のね、あるあるの、昭和ドラマのあるあるの演出。このね、もう毎回毎回、こう繰り広げられる、この、決まったこの、お決まりの演出とかがもうね、またね、今見るとすごいいいんですよね。で、このナレーションとともに、でーれれれーって、これ、エンディングの願いが入ってくるわけですよ。これがね、もうね、グッとくるわけですよ。これ、皆さんついてきてますか？本当にね、この時代のこういう演出のね、エンディングとか、入り方、ナレーションの入り方とか、いいっすよね。ちょっともう、皆さんちょっとこれ、ついていってきてくれてるんですかね。何をわけわかんないこと言ってんだと思うんですけど、で当時16ミリフィルムで撮ってますから、映画のようなね、映画のああいう重厚感ある画質でね、ドラマやるんでね、もっといいんですよ。いやー、ちょっとこれね、ついてきてくれるかな。ちょっとだからこれこれ、ね、江戸を切る語り出したら多分ね、ものすごい時間必要なんですよ。なのでちょっとね、全然尺が足らないんですけど、まあ、とにかく私は、やっぱり、羽村翔子原作のドラマっても面白いなと思って、まあ、パパと呼ばないでもね、私見ましたら面白かったんですよね。石立哲夫さんのね、軽妙な演技。で、昭和のね、街並みで繰り広げられるホームドラマ。で、行くんですけど、やっぱり羽村翔子原作のドラマ、僕面白いなと思いました。で、そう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 。でね、ちなみにね、ね、江戸を切る、第1部は、竹脇無我さんがやったって言ったじゃないですか。で、物語で、ね、全然第2部と、この金四郎の物語とは全く別世界、別軸なので全く繋がりないんですけど、第2部の江戸を切るになってから、まあ、どういう風なドラマにするかっていうところで、第2部からは、西郷輝彦さんと松坂慶子さんを入れて、恋愛ホームドラマテイストでドラマを作るというふうにしたらしいですね。金四郎のモチーフと、あと恋愛ホームドラマの要素を入れて、1話完結のドラマにしたのが、この江戸を切るの2部から、2部以降の作品につながっていくわけなんですよ。で、これでもうバチンと
ハマってもう視聴率も平均視聴率が 21.3%、 そして最高視聴率が 25.4% ということで、もう大ヒットドラマになったわけですよ。でやっぱり先ほども言いましたけど、西郷輝彦さんと松坂慶子さんのこのコンビと、あとその周りを固める脇役役者さんたちの演技もまた素晴らしいと。そして泉拓、作曲泉拓さんのあの願い、あれがオープニングエンディングでかかってめちゃくちゃいいというところで、しかも西郷輝彦さんが選ばれたきっかけっていうのは、水戸黄門でゲスト出演した時にめちゃくちゃ熱演したらしいんですよね、西郷輝彦さんが。でそれを見た関係者が、あ、ぜひこの江戸を切るの第2部からはもう主演で、主役でやってもらおうというふうに企画が立ち上がって始まったそうです。なので、まあ、やっぱりこの西郷輝彦さんの熱演もあったから、この江戸を切る第2部以降にこう繋がっていくのかなと思うんですね。で、第7部から第8部は里見浩太郎さんになってるんですけど、私そのね、里見浩太郎さんバージョンは全く私知らないですね。あ、全く見たことないんで、どんな感じか分かんないんですけど、やっぱりね、あの遊び人の金志郎さんがこの魚政魚屋でね、こうちょっと遊び人の、こう軽妙な感じで、物語に進んでいくんで、里見浩太郎さんだとちょっとそのなんかコミカルなというか、その遊び人風は出ないですよね。里見浩太郎さんってこうがっちりしてるイメージですから、ちょっとそのイメージ、金志郎さんのイメージとかけ離れちゃうのかなと個人的には思うんです。まあ見てないんで何でも分かんないですけど、まあただね、まあやっぱりその脇を固める松山栄太郎さんで、松山栄太郎さんの弟さんも同じく役者さんなんで、松山誠司さんだったかな、もう江戸切るにも出てますよね。であのね、結構ね、もう時代記憶がねごっちゃになってるんですけど、私が見てた頃はその谷寛一さん、あのコメディアンの谷寛一さんと関口宏さんが出てたバージョンを私再放送で見てたんで、あのね時のやつもめちゃくちゃ面白かったんで、それもね なんか機会があったら見たいなと思うんですけど、まあね本当面白かったんで、なんか記憶がね曖昧なんですけど、左とん平さんとかなんかあともう出てたようなイメージがあるんですけど、あれはちょっと俺の記憶違いなんですかね。まあ、とにかくね、私あの小学生の頃っていろんな時代劇、夕方再放送やってたんで、あの大川越前もやってるんで、結局羽村昌子原作、大川越前もこの江戸を切るも原作者一緒なんで、出てる人とかも結構ね似た人が出てるんですよ。だから小松政夫さんとかもね、なんか同心役でね、なんか出てたのがね、なんとか記憶がある。それが大川越前の方だったのかもしれないですね。ちょっと記憶がちょっとバッティングしちゃってあれなんですけどね。まあとにかくね、まあ、江戸を切るもうこのやっぱり西郷輝彦さんのかっこいいこの遊び人の金さんね、北町奉行所で働くこのお奉行のね、金四郎とこの魚政で働くこの金四郎ね、これのね、なんとも言えないこの軽妙な感じとね、バチッと かっこよく成敗する感じ、こう立ち回る姿とか、そしてあの泉拓さんの BGM と泉拓さんが作るあの願いで、西郷輝彦さんが歌う願いのね、あのオープニングとかエンディングがねめちゃくちゃいいんで、ちょっとねこれ私語っててもしょうがないんでね、ぜひね見てください。もうね多分今いろんな CS だとか BS だとかいろんなそういうところでね結構再放送やってるみたいなんでね、機会があったら見てほしいですね。いやもう面白かったですね。この全然この DVD、この第1巻、第1話から第4話の話、全く触れてないんですけど、私がこれ見て、あれなんですよ、志垣太郎さんが出てたんですよね、これ。そう。そうなんですよ。志垣太郎さんが、出てて、で、志垣太郎さんもやっぱり時代劇よく出てたんで、記憶がね、自分のいろんな作品が混ざっちゃってるんですけど、志垣太郎さんと、この西郷輝彦さん、そして、高橋源太郎さんで、松山栄太郎さん、ね、で春川真澄さん、松坂慶子さんというところのね、もうこね、良かったですね。ちょっとなんかもう感想がグダグダなんですけど、すごい良かったですよ。で結局北町奉行に、後押しでね、徳川成明の後押しで北町奉行に、奉行所の方に就任するんですけど、南町奉行にはね、妖怪奉行と言われた、鳥居洋造がいるんですよ。もうね、もう悪役、もうザ悪役。これやってるのがね、カナダ龍之介さんという役者さんがやってるんですけど、このね、ザもう本当に悪い、悪大官みたいな感じです。妖怪奉行と呼ばれた南町奉行、鳥居洋造と、
北町奉行の、金城富山の金さん、これがね、対決するというのがこの終始このシリーズの中では、描かれていくんで、この辺のねやり取りもめちゃくちゃ面白いですよね。まあ、ということでね、あの本当にあのもうシリーズ長いですし、もうちょっとね語り尽くせない、もう今私言ったのなんてもう上積み中の上積みで、もう欠かすみたいな話で申し訳ないんですけど、まあ、あのこの時代、あの当時の昭和の時代劇独特の演出とかね、あとナレーション、あの最後言いましたけど、今見るとなんかすごいいいんですよ。ああいう今でもやった方がいいですよね。でやっぱりもう、まあ、こういったら失礼ですけど、今の役者さんでは出せない、あものすごいこの味のある数々の役者さんたちがもうバツンとこの作品を固めてるので、まあ本当面白いですよ。もう多分ね1話完結でしょ。もうねどれ見てもね全部面白いと思うんですよね。音楽泉拓さん、もう泉拓さんって言ったらもう戦隊ものからなんでいろんなものやってますから、もう昭和のね、あのもうザ昭和のドラマみたいな感じのね、曲でいくといういやまあ本当ね、なんですかね、もう見てください、江戸を切る。あのすいません、もうグダグダで、もうねちょっと語るにはね情報が多すぎちゃって、私も整理できてないんですよ。でね、時間も私もねなかなか動画撮ってる時間もなかなかないんで、ちょっとねたまたまちょっと今このほんとちょっとだけ時間あったんで、急いでいろいろ調べてまとめたんですよ。まあ、パパと呼ばないでを見た時もそうですけれどもね、やっぱりこのしっかりと原作があって、でしっかりとしたこのスタッフと、役者さんで作られた、時間をかけて作ったこのテレビドラマ、時代劇も含めてですけど、ホームドラマも含めてですけど、本当に素晴らしいですね。私より先輩の人はね、もう江戸切るなんて散々見てきてるんでね、私がこんな感想を聞いたところでね、まだまだ足りねえよと、調べが足りねえ、あべえよ、おめえ何かが立ってんだと、そんな内容でね、江戸切るを語るんじゃねえ、この野郎って思ってるかもしれませんけど、ぜひですね、見たことない人、ね、時代劇とかあんま興味なかった人とか、江戸を切る全く知らない人、ぜひ、江戸を切るの第2部から第6部までの、この、松坂慶子さんと西郷輝彦さんのコンビのやつは、めちゃくちゃ面白いんで、ぜひ見てください。本当にね、素晴らしいですね。もうぜひ、昭和のドラマ、堪能していただけたらと思います。ということで、今回のドラマは、江戸を切るパート2のですね、第1巻の DVD を買ったという、幼き頃の幽谷の祖父祖母楽しむ時代劇、語る口調も饒舌に、思い出浸る造形職人。また次回楽しみにしてきてください。じゃあさよなら。I'll get it.